家族がいなくてかわいそうってみんなそういう目で見るんだよ。違うよ、俺は単純に気になって話してみたかったんだよ。ただの下心だよ。俺シュンのこと好きだよ。はぁ、あ、冗談だろ。男が好きなんていいこと何もないよ。普通の女の子好きになった方が幸せだったのに。シュンは俺が帰ってきて迷惑だった。いつか好きになった相手とそんなこと絶対叶わないと思ってた。俺だってシュンが大事なんだよ。俺はお前が思ってるよりずっとお前のことが好きなんだよ。理由なんかいいんだよ、一緒にいたいから。あなたがいないと味わえない海辺のエトランゼ。